かったですけどね。少量でもラストとかね、信じられないですよ。ちょっとショールームは、まあ明日は多分できないと思うんで、私だから今日が最後かな。これで最後です。昨日松江区行ってきたんです。松江区まつげパーマ行ってきたからめっちゃまつげ上がってる。眉毛サロンも行ってきた。生誕祭と卒業公演です。なんて明日なんて言おうかなって考えてるけど全然決まらへん。言葉が難しい。でも最後やし言いたいこと全部言いたいなって思ってるね。オンライン話し会も本当にありがとうございました。うん、そう、なんか振り返やってんけど、この前は、まあ、11月28、29参加してなかったからめっちゃ その日に詰まってて1日で4部もあったんですけど、4部ともたくさんの方が来てくださって嬉しかったです。本当にね、NMB も振り返ったらよかったのにな。なんかでも人生、もう人生において握手会とかないんやなと思った。ああってなりますね。なんか服、なんか服もう服買わんでいいねやって思うと、やっぱでも可愛い服買うことって自己満足でもあったから、すごい、まあその分お金もかかりましたけど、コスプレ買ったりとか。でもファンの方もなんか制服とかコスプレとか結構送ってくださったんで、すごいね、たくさん本当に支えていただきました。服はね、まあこれからも自己満足ぐらいで買っていきたいなと思いますけど、暖房入れたからちょっとうるさいかもしれない。インスタにアップ、まあできる範囲でしたいと思います。SNS はね続けますよ、もちろん。 Twitter、 まあ多分更新頻度が少なくなるかもしれんけど、更新頻度少なくなる理由って、あの更新することがないからなんですよ本当に。 Twitter とか多分インスタがメインになるかな、どちらかというと。 Twitter とかね、私めっちゃあのいいねとか気にするタイプなんで、多分ツイートしなくなると思いますね Twitter は。インスタかなメインは、うん、インスタのいいねはあんまりこだわったことないな。やばない、もっとアイドルになっちゃう。まあ自分が望んだことなのでね。インスタチェックよろしくお願いしますよ皆さん。すずもなんか公式裏アカみたいなの作りたい。すずのファンしか入ってこられへんやつ、よくない？鍵アカでみんなフォローしてくれるかな、インスタ作ったら。あ、結構なんかフォローしてくれそうな感じ、作ろうかな公式裏アカどんな投稿しようどんな投稿もしやんかもしれへんけど、もしかしたら
YouTube ねしたいなと思ってます。したいなっていうかやった方がいいよって言われるから。でも本当に私ね、もういいねとか再生回数とかめっちゃ気にしちゃう人なんですよ。良くないと思ってても本当にね。だからちょっとそれが自信ないんですよね。私編集とかもできんのかって話やし、本当にね自信ないんですよ。まあ別にもうルールとかないんで適当にやろうかなっていうのはありますね。そう、 NMB は卒業するし、まあ、私自身 NMB を離れるっていうのは寂しいってこと、寂しいと思うけど、でも SNS とかは今まで通りやし、ただアイドル活動っていう難波に行くことがなくなるっていうだけなんで、本当にね全然寂しくないと思う。全然ね本当にね寂しくないと思います。なんか恥ずかしくなってくる、こうやってなんか本当に姿消すわけじゃないから。そう、自分の楽しいことしかしたくない。もうなんか義務みたいなことはしたくない。これやらないとあかんみたいなことはもう嫌なんでできないね。やらないとあかんって言われたら本当にねもう無理ってなるんで、私はだからそういうのはしたくないかな。だから全部飽きたら途中でやめるかもしれんけど本当、でもそれは自分の悪い癖だとも思うし、でも嫌なことがあったら逃げれる、いざとなったら逃げれるっていうのは自分のいいところでもあるなと思いました。自分が潰れちゃう前にその場から逃げるっていうのは、逃げることも大事って思ったし、自分が潰れるぐらいなら。だからまあ自分に多分甘いんですけど、自分に甘かったんやなって思うな。でも多分もう治んないんで、それはもう開き直るけど本当にそういう性格って思ってるんで自分では。自分が潰れちゃう前にね逃げました。私は NMB からも、もしかしたら逃げたのかもしれませんね。私は本当にねっていう感じなんですよ。うわ、お城が当たってる。浜ちゃんありがとうございます。浜ちゃん、あまちゃんいっぱい握手会来てくださってましたもんね。いつも嬉しかったです本当に。何だっけ、全国握手会の時かな、全国握手会の時からすごく覚えてて本当にありがとうございました。オンライン話し会苦手って言ってましたもんね。握手会本当にいっぱい来てくださったな、ありがとうございます。何回もループしたり何枚も出してくださったり嬉しかったです。本当にありがとうございました。懐かしいな、ループとか懐かしいですね。なんかもうこの1年間握手会できなかったし、直接会えることなかったですけど、あんまり。明日入る、最後まで頑張れ。お、嬉しい、また頑張ります。ですね、最後に皆さんに会えるのは嬉しい。
明日の公演緊張してる。いや、なんか緊張っていうか最後なんやなとも思うけど、ちゃんとできるかなっていう不安。まあ最後やから好き放題やってやろうって感じもあるけど、そう、でもちゃんとできるかなって不安にもなってる。明日話すことは何にも考えてなくて、今日電車乗りながらとかも考えてたけど、言いたいこといっぱいあるからまとめないとってなってる。言いたいことあんまり長々と話してもね、飽きちゃうので。アイドル最後なので、楽しみです。本当にワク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 。明後日からニートか。いやマジでそれやわ、ニートですよ本当に。まあちゃんと働きますけどね、もう働かなきゃっていう感じ。何のお仕事してみたい？チヤホヤされるやつ。チヤホヤされたいですね。トナカイってあったよ。え、トナカイ、トナカイとかあんの？誰誰？トナカイ？あ、トモさん。トモさん、トナカイありがとうございます。すごい、トナカイすごい。うわー、クリスマスですね。ありがとうございます。トモさんも毎回来てくださってましたね。え、そうね、ショールーム毎日配信してる時にすずちゃんのショールーム見てきましたって言ってくださって、そう、私がきっかけでヌンビーフォーティエイトのことを知ってくれたって言ってくださって、お姉ちゃんのこととかも何も知らんかったって言ってくださって、えっと思ってめっちゃ嬉しかった。なんか今まで絶対なんか私がきっかけでヌンビーを知った人とかおらんと思ってたから、私もなんかそうやって言ってもらえて自分もヌンビーフォーティエイトの役に立てるかなって思えたからめっちゃ嬉しかったです。ありがとうございました。嬉しいね。クマタワー、クマタワー、あ、オッティー、オッティー、ありがとうございます。いやなんか寂しくなるね。寂しくなっちゃいますね。なんかオッティもお姉ちゃんの時から応援してくれてるって言ってて、なんかちょっとめっちゃ覚えてない。最初は妹やけどすずのことをなんかここまで、ここまでっていうかこんなに押すと思ってなかったみたいな、なんか押す気はなかったけどみたいな、ちょっと行ってみてみたいなで応援しますって言ってくれて嬉しかったなって覚えてます。嬉しい。私もすずちゃんから年日して好きになった。うわ嬉しい、嬉しいですね。よく覚えてんな。そう、めっちゃ覚えてます。覚えてるよ。それぐらいね、印象に残ってます。頑張って鍵開けしてたのが懐かしい。うわー懐かしい。キュベリン
かり焼きしてくださってましたね。あ、お城が、あ、カダさん、カダさんがタワー、熊タワー、ありがとうございます。なんか最後のカダさんとの最後のお礼話し会でなんか分からんけど、なんか腹割って話せた気がするな。分からんけど、夏木さん、お城ありがとうございます。いつもツイッターとか本当にありがとうございます。なんかお姉ちゃんとすずの、まあお姉ちゃんの YouTube ですずが出てるやつとか更新されるたんびにめっちゃもうスクショとかしていつものっけてくださって、なんか夏木さんのツイートでなんかお姉ちゃんがすずの話してるとかよく知ってたから、お姉ちゃんこんな話してたんやってツイッターで知ること多かったからすごい嬉しかったです。これからも姉妹ともどもよろしくお願いします。ショールームでねの神田ショールームでの何気ない素敵な歌声が押すきっかけ、だからセンターなんだねと感動したまで、嬉しい、ありがとうございます。初めてショールームした時、初期の頃卒業旅行歌ったのめっちゃ覚えてる。めっちゃ緊張してたんですよ、ショールーム最初はやったし、生で皆さんと生放送ってなって本当にね、でも声震えながら卒業旅行歌って、その時の歌声、初めてその時に一人で歌ったのかな、皆さんの前で。その時に歌声がお姉ちゃんに似てるって言ってもらえて、それでなんか結構注目を浴びれたっていうか、それがなんか結構自分にとってのきっかけっていうか、そういうのになったかなってめっちゃ思いますね。このショールームもメンバーとコラボしたりとかさ、公演前にショールームしたりとかさ、すごいね。年 B は多分他のグループに比べてショールームすること少ないからね、多分そうですよね、多分少ないと思うんですけど、でももっちとか毎日配信してたし、今もやってるし、未来とかだってめっちゃ頑張ってたし、本当にすごいなって、自分にはそれができなかったからすごいなと思いますね、本当に。なんかいろいろ立てる、すごい、何、どういうこと？カズシした目が、クマとかハートもいっぱいやし、あ、夏木さんがタワー立ててくださってる、ありがとうございます。いつも握手会で可愛いって言ってくれてた印象、ありがとう本当に。あとはハートがいっぱい、ハートハート、あとこのシカ、里丸シカ、ありがとうございます。とまるはオンライン話し会でサイン書いたから、届いたら教えてください。メッセージも書いてるし、いやなんか本当にたくさんの思い出がありますね。トナカイか、なんて言った今、鹿って言ったんかな、ちょっとごめんなさい、無意識でした。ごめんちゃい。本当に楽しかったですよマジで、アイドル
叱って言っちゃってたか。中学校の時ずっと馬しか馬しかって言われてたな。クラスの男子におい馬しかって言われてた気がする。 DM って読んでるんですか？インスタの DM は読んでますよ。逆になんかみんなからいっぱい来てたら嬉しいし、3時間ぐらい空けてそこ見て更新されてなかったらうんってなるし、これからも送ってくださいよ皆さん。みんなの生存確認させて。逆に TikTok もね更新しますよ。まあこれも自己満なんで結局は。だからまあ更新したい時に、最近さ何どんなやつ撮ったらいいか分からんくてさ、撮ろうと思ってもなんか自分の顔いまいちやなと思って更新するのやめちゃうねんな。うわまた、うわなんかいっぱい、ほんとありがとうございますほんとに。ゆきんこさん、なんかテキシから来た。テキシからなんか来た。こうやって呼んでたのよ、なんかこうやって呼んでたのも面白いですね。ダンさん、お城ありがとうございます。これからもダダンダンダダンって言い続けるわ。なんかトモさんもありがとうって書いてるやつ。ありがとうございます。こちらこそありがとうって感じですけど。後ろアスちゃん、あと鈴井さん、ありがとうございます。いつもツイッターも見てました。嬉しかったです、本当にありがとう。これからもツイッター待ってるわ、鈴みんなから。HM さん、ありがとうございます。これ何やねんやろ、クリスマスツリーにクマか、クマ、これはクマですね、これはクマですね、クモ、クモやってる。クマミコさん、お城ありがとうございますね。あの9月10月ぐらいのさ、あのオンライン NME のオンラインお話し会の時にいっぱいね日本語も勉強して言ってくださって本当に嬉しかったです。めちゃくちゃ愛を感じてめっちゃ泣きそうやった、あの時本当にありがとうございます。嬉しい、海外から応援してくださってるの嬉しいな。みーちゃんさん、くまたまありがとうございます。本当にこんなびっくりなんですけど、ちょっとちょっと嬉しい、本当にびっくりですよ。ショールーム最高です、ショールーム楽しいな。近畿10番勝負で指名してもらいました。その説はありがとうございました。こちらこそありがとうございます。あの時ですよね、あのペテン師、恋愛ペテン師の前のやつですよね。懐かしい。なんかねずっと私はなんかチーム B2 の初日公演をなんかショールームで実況した時もそうだったんですけど、本当にね、何やろ、自分がどんどん先輩になるにつれてしっかりしなきゃって思いすぎて自分の色がなかなか思うように出せなくなっちゃって、何やろ、だから周りに言ったら周りに遠慮するようになってしまって、自分が前に行くんじゃなくてこの子を前に出させてあげようってなって、
自分は全然目立たなくなっちゃって、本当にねえ、なんもう下手くそとしか言いようがないんですけど、それは本当に。だから昔の方が、昔の公演とかの方が自分が一番後輩で好き勝手やってたし楽しかったしっていうのをめっちゃ思うな。なんか自分がどんどん上になるにつれてしっかりしなきゃ、まとめなきゃ、突っ込んであげなきゃってなりすぎて、うんってなっちゃってたなーって思いました。今そう、でもなんかね、めっちゃすずはなんかのまとめサイト見た時かな、卒業発表した時になんかすごいね、嬉しいこと書いてくださってて、この子は NMB では優しすぎたって書かれてて、すごいね。なんかそれがもちろん自分にとって、そうやって言っていただけるのは自分にとっていいことでもあるし、でもやっぱ芸能界で生きていく上にはもっともっとガツガツしなきゃいけなかったと思うし、まあでもねえ本当に優しいって言っていただけるのは嬉しいし、自分でもなるべく人には優しくしたいし、後輩の子たちが前に出てたらもちろん嬉しいし、でも後輩の子たちにどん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 抜かされすぎて嫌になっちゃったのかなとも思いますね。自分はもうこれ以上上に上がれないなっていう風にも思いましたし、何が言いたいのやろ鈴って今明日で終わるのに、まあ、分かんないですけど、すずちゃんご期生は次世代じゃないと思う。なんか次世代次世代って言われすぎかなと思いますね。次世代って言われすぎて、じゃあ次いつ自分たちの時代が来るのってめっちゃ思いました。なんか次こそはとか言うのも、次なんてもうないかもしれへんし、だから次世代エースとかずっと言われてるじゃないですか。だからなんか、うん、私たちの時代って本、なんか本編はいつみたいな、今押さなかったらいつ押すのって思いました。グッドタイミングを歌おうと思ってました、冠卒業発表する時の冠ライブで。それぐらい悔しかったし、私は選抜に、選抜のラインにずっといさせてもらってたとは思うんで、キャラがないからって言われて一回選抜に入れない理由、キャラがないって言われて、でも人一倍なんやろ、面白いとこ行ったれって言われてたら何でもしてたし、体だって張ってたから、すごいキャラがないって言われて悔しかったですね。なんやろ、自分ってやっぱ無理なんだなって思いました、その時は。リオジンボールやな本当にね、でもそういう世界なので仕方ないですけど、だから何がしたら、何したらいいのか分かんなくて、
まれ変わってももう一回アイドルになりたいと思う。どうなんでしょうね。今鈴はアイドルっていう世界しか知らんからアイドルやりたいって思うけど、でももしかしたらアイドル辞めて普通に働いて普通に結婚とかしたらやっぱそっちの方が楽しかったって思う時が来るかもしれへんし、もしかしたら分かんないですけど、分かんないですね。生まれ変われるかも分からへんし生まれ変わったら毛虫とかになってるかもしれへんし。アイドルのいいところは、もういいところはいっぱいありますよ本当に。だってアイドルになってなかったらこうやって自分を応援してくれてる人にも出会えなかったし、私のことが好きって言ってくださってる方がこんなに、世界を探したらこんなにいらっしゃるなんて自分でも分かんなかったし、なんか元気もらってますとか大好きですって言われたりとかすごいね、嬉しかったです本当に。だからこそファンの方に迷惑とか悲しませたりとかしたくないなって思ってたし、アイドルである以上ルールは守らないとなとも思ってたし、例えば恋愛とかそういうのはもう意味が分かんないじゃないですか普通に。なんかアイドルの人たちが恋愛の記事を見るためにうんってなりましたね。まあやめるんで明日で明日でやめるのでアイドル終わるんで、その辺はちょっとあれですけど、めっちゃまつげ上がってるなって思いながら今画面の中の自分の顔見てた。今までやった中で一番好きな公演、難しい、全部好きかも。めっちゃ綺麗に綺麗に全部好き。研究生公演、トドトド公演も、まあ、自分がセンターやったし自分が目立ってたし好きやったなと思うし、ドル明けも何ポジもやったし一番ポジション覚えてたし、目撃者か、目撃者もなんか私結構暗い系の曲とかも好きなんで、アイムクライングとかめっちゃ好きやったし、反抗期の曲、あと何、まあ2番目のドアでしょ、2番目のドア本当に最後にやりたかったんですよ。法定速度が大好きで私、あとまあ誰ためも最後に出れて嬉しかったし、まあ1年前ですけど言って、しかも1回しか出てないですけど、あの最初の衣装とか着れたの嬉しかったし、あと何、 N プラか、 N プラの曲も難しかったけどなんか踊ってるって感じがしてすごい楽しかったし、そうカトリアか、ここでももう衣装全部可愛いし曲も可愛いしめちゃくちゃ好きでした。
とは何番愛か、何番愛もなんか自分がいる役割もらえたし、センター曲だってかりんちゃんが選んでくれたし、思わせ高専とか、私可愛いユニットあんまりやってこなかったんで、そういうのできたのも嬉しかったし、本当はね可愛い曲とかもっとやりたかったんですけど、でも自分はそれじゃないなと思ってずっとやってなかったから、2の生誕祭全部違う演目、マジか、すごくないそれ、確かにすごい、うわーすごいなそれ、幸せですね本当に、生誕全部違う演目か、名古屋のコンサートは鍵穴楽しかった本当に、私じゃもうあれ半端なくないあの鍵穴本当にね、違うんです、あれは時間なくて開演前焦ってたんですよ、で本当に鍵穴を最初に読んどく時間もなくって、本当にね本当に私あれはちょっと自分の中で本当に大事なこと言ってるんですけど、あれって本当に武勇伝だと思ってます、自分の中で未だに、あの二方向かなあれ、二方向って読まないとあかんかったのかな、テンパりすぎてなんて読んだらいいか分かんなくて懐かしい、あれ本当マジで怒られると思いましたね、懐かしいな、懐かしすぎる、シャイトル、あ、めっちゃ噛んだ、シャイトルは残りません、事務所辞めます、でもなんかそうファンの方が結構ね笑ってくださって、会場がちょっとあったまった感じがして嬉しかったです、そう通方向って言っちゃったんですよね絶対違うのに通方向って言っちゃった、懐かしいですね、こうやって思い出言い出したらもう本当にキリがないぐらいですけど、毎日朝からゲームできるな、マジでそれそれな、こういう行動しまくり、朝昼逆転しちゃう、朝昼間違えた、USJ のコマーシャルのスーちゃんの絵が好きだったね、 USJ さんの CM も出演させていただけて本当に嬉しかったですよ、あれってまだ YouTube とかで見れるのかな、もうないんかなね、ハーサー、ハーサーも帰ってきたし、イエーイ、お帰りなさいハーサー、ユニバーはね最近毎日行ってましたね、なんやかんや言うて、ユニバーほんまに最近も行ったし、1週間に2回ぐらい行ってたかな最近、ヒラパーのイルミネーション見に行きたいと思ってる、私の推しも今の CM チェックしたら、ありがとうございます、
寒すぎて本気で外が最近やばいっすよ。寒い寒い。あの CM もねコロナのせいで途中で終わっちゃいましたし、本当にねコロナめって、コロナがなかったら絶対人生もっと変わってたから、まあ、変わってなかったかもしれんけど、本当にまあ卒業するかは本当にずっと悩んでたから、まあ、最終的にコロナに後押しされたっていう感じだったんですけど、公演ができてたらまだ続けてた？いや、とどまってたと思います。それは公演がただただ大好きって、1週間公演って言われても全然苦じゃなかったし、逆にやったーってなってたぐらいだし、うん、だから公演が今もできてたら多分おったと思う。それだけでとどまる理由になってた。スーちゃんに送るために買ったプレゼントを送れないまま取ってあるから、いつか送れることを願ってます。それはねちょっとね、まあ、言ってくださってる方もいるので待ってほしいな。いつか、いつかっていうか、まあ、近々言えるかもしれないですけど、本当にねアイドルでやりたかったこといっぱいありますね。まだまだかなりかなりかなり未練はあります、アイドルに。だいぶめちゃくちゃありますけど、まあこんなこと言っても仕方ないので、自分で決めたことやし、なんか未練があるからこそ芸能は続けたいと思うし、 SNS だってやりたいし、本当にねコロナ期間めっちゃ皆さんにちょっと嫌な思いをさせてしまいましたよね。本当にすみませんでした。あの時はだってSNS も更新しないし、本当にね何考えてるか、ほんまに何考えてるか分かんなかったですよね。私も分かんなかったですけど、本当にあの期間は本当にねやばくてやばくてやばくて仕方なかったんですけど、でもそんな時ももうめちゃくちゃ信頼してる人とかが、知り合いの人とかがすごい親身になっていろいろ聞いてくれたり怒ってくれたりとかして、その時にいっぱい泣いて、お前は甘いって言われたりとかして、泣いて怒られて、本当にThank you.
なんかアイドルって、自分がなりたかったアイドルって皆さんのことをやっぱ元気つけたりとか、勇気届けたりとか、公演を見て、公演とか自分がアイドルしてる姿を見て、明日からも頑張ろうって思ってもらえるような人になることだったから、それが今の自分にはできないかもしれんって思い出して。でもファンの皆さんは優しいので、全然大丈夫だよって言ってくださったし、本当にめちゃくちゃ皆さんに助けていただきました。もう入った時からずっといっぱい、やっぱなんか初期の頃は、まあ今よりも容姿も良くなかったし、おデブちゃんだったし、まあいっぱいね、お姉ちゃんお兄ちゃんのことも私叩かれたりとか、センターっていう立ち位置一番最初はそうやったし、それでめっちゃ叩かれたりもしたけど、でも自分のことを好きって言ってくださるファンの方もいらっしゃったから、だからこそそんなアンチに負けずに頑張れたし、本当にねありがとうございました。だって今こんなにもさ、アイドルとかがいっぱいいる中でさ、ほんともう 何千人っていう中の一人ですよ私は。それでね、その中から私を見つけて押してくださったっていうのはすごい嬉しいです。嬉しいです。だからこそ押しててよかったなと思える人になりたかったけど、もう自分のダメな感情とかがぐちゃぐちゃぐちゃってなって、寂しいな本当に、まあ、寂しいけどっていう感じですね。でもおるし、そうちょっと思った、明日喋ることなくなっちゃうかもしれんす本当に。でも明日の方が多分見てくださってる方多くなると思うんで、ちょっとまあ考えます。でも一旦は今日は、まあ私はまあいろいろあったってか、まあいろいろあったわけじゃないかもしれんけど、何回も挫折があったし、何回もあの方に悔しい思いもさせちゃったし、イライラさせる思いもしてしまったかもしれへんし、だからそういうことを知ってる私をずっと推してくださってたファンの方にっていう感じなんで、今回は明日はなんか世間に向けてみたいな感じで話しますよ。そんな期待せず、そんな期待せず待っててください。明日は見つかります。ゆずちゃんゆずちゃんゆずちゃんに使いますやって間違ってるよな。ゆずのお風呂に使います。あーおもろ。ゆずのお風呂に使います。やば、焦る焦る焦る。あちょっと
鈴っぽいですよね、こういうの。今何分なんやろ、何分ですか今何分、あ、52分や。すごい、 iPad もついてた、55分になったらランキング今。なんかショールーム不思議、もうないねんな、これから。明日は配信、多分できないと思います。あ、どうなんやろ、よろそ、あ、無理かな、でも、どうなんやろ。卒業後はショールームはしませんね。ショールームじゃないけど違うライブ配信をやろうと思ってるので、そっちに、まあ、アプリまた取ってもらうことになるかもしれへんけど、そっちに遊びに来てください。まあ明日頑張ります。17じゃない、ちなみに。17のコメントがすごいな、乗っ取られたぐらいあるな。明日頑張ります。皆さん絶対見ててください、本当に。明日楽しみましょう、イエーイ、楽しみ。しっかり生誕祭もあるんで、私の誕生日祝ってください。まあ、コロナが本当に今もうすぐそこまで、本当もう隣ぐらいまで来てるぐらいの感じなんですけど、 NMB48 の YouTube にね、私とケイトが解説してる、解説っていうか、まあ案内してる動画もあるので、もう一度それを見てから来てください。私たちメンバーも もう頑張りますので、ということで55分なのでランキング発表します。最後や、これも。13位、ナーミンさん、ありがとう。リカスズ、これからもリカスズよろしく12位、 HM さん、ありがとうございます。 HM さんはタワーか何か建ててくださいましたよね。どこだ、結構流れちゃってるのね。あ、え、見えへん。ありがとうございます。でもありがとうございます。あ、またランキング今ない。12位やから。11位、みーちゃん、ありがとうございます。ありがとう。あ、HM さんツリーのクマ立てました、ありがとうございます。と、あ、ナーミン、ちなみに私もクリーやって、クマのツリー立てました、ありがとうございます。クマさんツリー、11位みーちゃん、ありがとうございます。10位オッティ、サンキュー。あ、みーちゃんもクマタワー立てたよ、ありがとうございます。19位ゆきんこさん、ありがとうございました、テキシー。8位、まるまるさん、ありがとうございます。なんていうの、このシナモンもありがとうございます。7位、ダンさん、ありがとうございます、ダンさん6位、しょうごさん、ありがとうございます。しょうごさんいつもさ、オンライン話し会でスケッチブック書いてくれてた方と出会ってるかな、ありがとうございます。5位、なつきさん、ありがとうございます。お仕事これからも頑張ってください。4位、ともさん、
本当に本当にありがとうございました。ショールームで、ショールームでさ好きになりましたって本当に嬉しい。本当にこのショールームのおかげで私たちは出会ったので本当にありがとうございます。3位、さどまる。いつも何やっても可愛いって言ってくれて嬉しかった、ありがとう。2位、かんなんさん、ありがとうございます。すずは名前を覚えるのが得意です。そして1位、はまちゃん、ありがとうございます。明日来てくださるということなので楽しみに待ってます。はい、ということで皆さん本当に本当に本当にありがとうございました。もうショールームさんも本当にありがとうございました。これからもしゃべくりアワーとかもね、 NMB48 のしゃべくりアワーもありますし、これからも皆さんも見てください。本当に楽しかったです。カラオケ配信とかコラボ配信とかどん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 進化してて本当に楽しかったです。ファンの皆さんも本当にたくさんたくさんアイテムとか投げてくださって本当にありがとうございました。ありがとう。これからもきっとショールームとかでさ、メンバーのみんながイベントを頑張ったりとかショールーム配信して、その順位でまあ前やったら TGC とか言ってたわけやし、雑誌とのコラボとかさいっぱいあると思いますし、これからもメンバーのみんなのことも応援してるし、ファンの皆さんのこともずっとずっと応援しています。お互い頑張りましょう。まあインスタ来てもらったらいつでもいるんで、あと私自身も配信するんで、ショールームじゃないけど、だからその時はぜひよろしくお願いします。本当に本当にありがとうございました。アイドル楽しかったです。みんな大好き。ありがとうございました。本当にもうそれしか言えん、だってそれしかないもん、言葉ありがとうしかないです。あくびちゃん行かないの、私あくびちゃんなの。アイドルですよ本当に。私アイドルになれて楽しかったし、天職だなと思ってました。ということで11時なので、今からゆずのお風呂に浸かって明日に備えていろいろ考えて寝たいと思います。バイバーイ、また明日 DMM など見てください。よろしくお願いします。ありがとうございました。バイバーイ、おやすみなさい。